吉谷さん、YF さんですか。何ですかね、前々からちょっと何回か前にもちょっと話したんですけども、いや、驚くほどね、驚くほどですよ。吉谷さんも感じてると思いますし、そういうことをたまに言いますけど、話す能力っていうんですか、もう何と言ったらいいんですかね、人の話を聞く力と、人に話を聞かせる力と、それから読み書きですね。読んだり書いたりする力。この4つが、やっぱり驚くほど人はできないんだなと思うわけですよ。で、多分これっていうのは10代でやらなければならないのかなと思うんですよ。で、世の中で出て稼ぐってことはイコールですね、肉体労働でなければ、読み書き、聞く、話す、この4つの能力で、多分稼ぎっていうのはできると思うんですよね。営業にしてもそうだし、入社にしてもそうだし、上司に対して交渉することもそうだし、部下の不満を抑えるのもそうだし、これ全部ね、読み書き聞く話す、この4つの力でできてると思うんですよね。で、これができないと何が起きるかっていうと、黙々と作業なんですよ。だから多くの人が事務職を選ぶのはそういうところにあるのかなと思うし、結局肉体労働みたいなね、ちょっと価格の安いものに、ね、行ってしまうとしたら、価格の安い労働ですよ。価格の高い労働もありますけども、価格の安い労働に人が集中してさらに安くなる。だってそこは過当競争起きるわけですから。でも報酬の高い肉体労働ってやる人があんまりいないから、高値止まりするんですよね、報酬がね。だからそういうのがね、あるなと思いますよね。で、プラスインターネットで何かをやるってことは、結局は読んだり書いたり聞いたり話す力がダイレクトに出て、それ以外の力仕事ってないんで、だから余計なんでしょうね。余計に、10代とか20代でやらなかったことのダメージが深くくるのかなと思いますし、さすがにね、もう私ももうこんな年ですけども、40とか過ぎて、人前で話ができないっていうのは、がかなりね、足元を見られるんではないかなと思うんですよ。もちろん人前に出ても話が全然できない人に、もう大勢の人がついていくんだったら別ですけども、そんなことってなかなかないじゃないですか。だからやっぱり、一人対一人で話す時も、一人対1万人で話す時も、しっかりとね、伝えることができるって大事だなと思いますし、一人しか見ないブログだろうが、1万人見るブログだろうが、ちゃんと書けるっていうのは大事だなと思うんですよ。そういう意味で言うと、私たちがやってる個人動画とかね、あと多くの人がやってる一人に向けたメール、メールなんて一人に向けたもんじゃないですか、LINE とかね。それがきちんと書ける。そして書いて向こうから感動してもらうとか、もっともっとね、自分の文章が読みたいと思っていただける、言葉をかけてほしいとか、話が聞きたいとか、会いたいと思っていただけるっていうのは非常に、大切というかね、本当になんか人生を分けるんじゃないかなと思いますよね。なんかね、多分これ、本当に気づいてないと思うんですよ。なんか久保さん話せていいですねって言うけど、いや、話せないやばさってお前どんだけ感じてるんだよと、思ってたんですよ。私最近そういうのは言われないんですけども、人に会わないですから。でもやっぱりね、数年前ですけども、久保さんセミナー毎週やってるけど、むちゃくちゃネタありますねとかね、動画の発信とか、どっからネタ拾ってくるんですか、よくそんな喋りますねって言うけど、いや、よく喋れるねって褒めていただけるのはありがたいんですけども、喋れないことの恐ろしさって感じないのかなと思っちゃうんですよね。で、喋ったとか伝えたにしても誤解されてるとか、なんかね、わだかまってしまうとかね。そう考えると、使えるネタって言いますかね、手持ちのカードって言葉ありますけども、まずは背伸びをせずに、できないことを、あまりね、できないことに不安を感じるんじゃなくて、できることをね、やった方がいいのかなと思うんですよね。で、私、結構ね、翻訳をね、ここ何日か連続してやってるんですけども、私、翻訳はそんなに得意じゃないんですよ。ただ翻訳ソフトもあるし、意訳と言いますかね、口語訳って言って、普通の砕けた会話にしながら、訳したものを英語、日本語、日本語、英語、それとか今日はね、ドイツ語をやったんですけども、やっぱりね、そんなに正確じゃないと思うんですよ。でも正確じゃないんですけども、できる限り翻訳すると、頼んだ人は
喜んでくれて信頼してくれてまた頼んでくれるんですよね。まあそういうふうな形でできる限りのことをやって、そこからまた一歩また一歩と積み上げていくしかないのかなと思うんですよ。まあ、私も苦手分野当然ありますし、苦手分野を頼まれることもあるんですけども、苦手分野を頼まれてもその分野で得意と言われている人と同等なことをやるっていうかね、そのぐらいの意気込みはあってもいいのかなと思いますよ。ただあるのは意気込みだけで、結局はね自分のレベルでを超えた能力っていうのは出せないんで、そこはまあ焦らないで分かっていただくしかないかなと思うんですけどね。まあいろいろと申し上げましたけども、結局その手持ちのカードっていう言葉言いましたけどもね、その手持ちのカードがない人もいるっていうのは、ね、現実なんですよ。伝える能力がないとかね、それから受け取る能力がないとか、その解釈がものすごく限定的だったりとか、もっともっと無数な解釈をしてその中から自分の発信っていうのを選んでいく、自分の思考っていうのを選んでいけばいいんですけども、結局は自分が考えていることって多くの人のオピニオンね、意見とか考え方の中から選択してるだけで、自分が考えたわけではないっていうね、この辺もかなり感じるところかなと思うんですよね。この億万長者合宿リメンバーのこの対話もかなり進んできても1年以上やってますけども、言ってみれば私と吉谷さんの会話なんですよね、これがね。だから会話ってほとんどの人がやってるはずなのに、それが YouTube に載るとなるとできないというね、そういうところもちょっとこう鍛えなければいけないところなのかなと思いますよね。Facebook で書こうが、 YouTube ライブでしようが、 Facebook ライブでしようが、日記帳に書こうが、全部一緒だよと私は思うんですけども、なぜかね普段できてる会話もカメラが向いてるとできなかったりとかね、ボイスレコーダーがここにあったらできなかったりとかね、じゃあちょっと書き起こしてみようっつったら書けなかったりとかね、いろいろあるんだなということですね。何でしたっけ話すことって、忘れたんで終わりです。